運命のリベンジマッチがメインに控えるRIZIN47、6月9日に迫りました大会を U-NEXT 恒例の勝敗予想で占っていきます。司会は私、RIZIN実況アナウンサーの鈴木芳彦です。よろしくお願いいたします。さあ、今回はですね、ファイター経験者のお二人に深い話を伺えればと思いまして、お招きしています。まずは元ワン世界ライト級王者でライジンでも活躍しましたボク・コウテツさんです。よろしくお願いいたします。ボクさんも早くも、はい、手元にはビールが準備されてますけれども、すいません、ありがとうございます。もう頑張って飲んでいこうかな。仕事なんで。そうですね、しょうがないから。もうボクさんといえばやっぱアルコールを、ね、体に入れてそっからですからね。はい、頑張ります。まあ、じゃあ仕事なんで、はい、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。じゃあ一杯ね、一杯目ね、飲んでいただきまして、はい、エンジンかけていただきましょう。今ガソリンが注入されました。続いては元バンタム級キングオブパンクラシストにしてライジンバンタム級トーナメント準優勝者でもあります石渡慎太郎さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。石渡さんはね、はい、あのビールを飲まれない。飲みませんよ、こんな大事な試合に。石渡君飲んだら喋れなくなるからね。言ってるだけなんで、まあ、今でもね、飲んで喋、はい、れなくなっちゃうんです。まあ今日はね、このお二方にですね、深掘りしていただきたいと思いますので、はい、どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。それではですね、まず堀口恭司選手をよく知るお二人にヨギバをプレゼンツ、RIZIN47 の勝敗を占っていただきましょう。メインにですね、堀口恭司選手とセルジオ・ペティス選手の一戦、こちら堀口選手からすればですね、リベンジマッチということになりますね。全8試合がラインナップされています。石渡さん、はい、今大会ですね、メインも含めてですけれども、はい、どうですか、このラインナップ。でもこれもスーパーライジンでいいんじゃないかと思うぐらい、そんな声も上がってますよね。よくこれを日本でやってくださったと。そうですね、はい、ベラトールでできた借りはやっぱりベラトールで返すのかなっていうね、はい、普通はそう思うじゃないですか、はい、でもライジンでそれが用意されたっていうね、うん、こっち持ってくるってね、すごいですね。素晴らしいですね。はい、僕さんはどうですか、このラインナップご覧になって。あのすごい豪華だなっていう、うん、エキサイトしてます、はいはい、特にあの国際戦非常に多いですね。そうですね、本当だ、うん、海外勢と海外勢のカードも組まれてますし、確かに、そういう意味ではね、あの国際色フルコースの、うん、ナンバーシリーズになりました。まずはですね、クレベル小池選手とファン・アーチェレット選手の一戦です。元ライジンフェザー級王者 VS 元ライジンバンタム級王者という試合になるんですけれども、この戦いのポイントを伺っていきますが、石渡さん。ポイントですね、まあ、はい、トップキープしてレスリングでコントロールしたいアーチレッターと、まあ、1本取りたいクレベルっていう展開だと思います、うん、はい、アーチレッター選手はとにかくレスリングベースですから、はい、もうどんどん、ね、突っ込んでいって、はい、もう地獄に引きずり込んでやるっていうスタイルではありますけどね、うん、そうですね。でそれに対してクレベル小池選手は1本取りに行くっていう真下からの攻めの攻撃という、はい、選手でありますけれども、はい、どうなんですかね、これね、難しいですよね、なんか、まあ、いろんな展開予想されますけれどもね、はい、うん、クレベル選手が下からできるということでファン・アーチェレッター選手が上を取るっていう展開にすぐさまなるのか、それともそうとはいかないのか。いや、取ると思いますけどね。取ると思います、うん、はい、ゴリゴリいくと思います、アーチェレッター選手。はい、おお、なるほど、はい、で自信持って対処しに行くとは思うんですけどね、うんうんうん、はいはい、はい、確かにそうですね、はい、そしてボクさんは、はい、この一戦ポイントどういうふうに見てますか。ポイントは、うん、やっぱクレベルが1本取るか、うん、アーチレッターがいつものように泥沼にはめていくかっていうところで、うん、はい、今回の一戦はですね、結構この勝敗というのがですね、2人にとっても、はい、とても重要な結果になっておりまして、はい、フェザー級の次期挑戦者を決める戦いとも言われています。そういう意味ではまたね、はい、変わってくると思うんですけど、はい、気持ちもね。そうですね、うん、アーチレッターはもうやらせろって言ってるんですよ、ね、もう言ってますよ、うん、もうアーチレッター選手はもうフェザー級転向1試合目でタイトルマッチを組んでもらえるのであれば、自分は鈴木千尋選手に勝つ自信は 100% ある。すごいな、はい、言ってますよ。そんな都合のいい話ないでしょ。この間あんた朝倉選手に負けたでしょっていうね、はい、でクレベル挟まれて。なるほど、まあ、でもチャンスですよね。そうですね、まあ、実際にねクレベル選手もあの他の選手に負けて王座を失ったわけではなくて、うん、規定体重をオーバーしてしまって、うん、自分で落としてしまったベルトではあるんで、うん、まあ、本当に次期挑戦者を決めるにはふさわしいカードではありますよね。確かに、うん、この試合についての
お勝敗予想ですね、お二方に書いていただきました。よろしいですかね。ちょっとこれね、お二方ね、結果が違ってたらもう戦っていただきますから。もう戦っていただきます。ではよろしいでしょうか。はい、勝敗予想どうぞ。オープン。うん、まず僕コーテスさんがなんか似顔絵みたいな、あ、これちょっとね、最初はアーチレッタと思ったんですけど、うん、丸書いて、うん、でもやっぱクレベル、うんうん、応援、はい、クレベル一覧で一本。なるほど、チョークで決めるということですね。そして石渡さんがアーチレッタ選手判定というですね、分かれましたよ、うん、じゃあまず石渡さんから。はい、はい、石渡さん、この予想したのはどうしてでしょう。まず、まあ、アーチレッタがバンタムから転向して、うん、まあ、普通だったらこうちょっと大丈夫なのと思うところなんですけど、はい、ずっと原力が見えてて、アーチレッタも、まあ、フェザーがそもそも適正じゃないかと思います。なるほど、はい、それでもともとフェザーライトぐらいまでやってました。ウェルターまでありましたっけ。ジュニアウェルターっていう階級ですよね、はい、これがね、さっき調べたら74キロですよね。そうですね、だからそういう重い階級の経験もありますし、うん、はい、まあ、今回フェザーっていうのはかなりポジティブに働く、うん、で、まあ、やっぱりなんですかね、やっぱ石渡って飲みます。いや疲れてない。いや今ね思い出してるんですよ。なんて言ったらいいかな、あのやっぱり僕はその下になって決めるっていうのは基本的にないと思ってるんですよ、はい、うん、それがトップ同士になればそれはもう雑でしかないと僕は思ってます、はいはい、とか言ってポペガーってなるかもしれないけど、うん、まあね、そうですね、うんうん、まあ、でも実際にもう展開からしてすぐさまそのグラウンドの攻防になるんですかね、はい、あ、でもまあ打撃から始まりますからね、とはいえ、はい、だからどんな打撃な戦になるのかはちょっと予測不能なところあります。確かに。ということで、アーチレッタ選手判定、まあ、打って組んで、うん、まあ、テイクダウンそんなにこうなんていうんですか、クレベル選手が頑張らないから、はいはい、まあ、トップ取るじゃないですか、はい、でまあ、パウンドを重ねていく、はい、クレベル選手は決めに行く、決めきれない、まあ、終わってみたらアーチレッタだったよね。でもクレベルって最初は一応上取ろうとはするっすよね。上取るのも強いですよね、あの千尋をあの四つで倒したのとかすごかったっすよ、うん、はいはい、だけど下になってもまあ武器があるみたいな感じですよね。1本取るとしては確かに下からじゃなくて上取って嫌がってバック向いてチョークっていうのは確かに見える絵ではありますよね。なるほど、そうですね、それありますよね、うん、さて、ボクさんが、はい、クレベル選手1ラウンド1本1ラウンド、ね、チョークで決めるっていう、まだあのぬるぬるしてない、ね、乾いてる、肌が乾いてる時に1本取るんだったら、ね、抜けないんで、そしたらだけど、うん、アーチュレッタさっき聞いたら、はい、1本負けがないらしいですよ。そうなんですよ、あのアーチュレッタ選手、まあ、初めて黒星を喫した試合は1本負けを喫してるんですけれども、はいはい、ただあのベラトール参戦以降ですね、もう一本負けはないということで、そういう人って、うん、なんか多分取られる気しないですよね、もうしっかり対処できてるん で、はい、でだから結構クレベル選手はあの金原選手の試合で、うん、結構こうなんか攻略されちゃったっていうか、はいはい、まあ、こういうこの形になってれば取られないし、うん、こうなったらこうっていうのが、うん、みんなもう分かってるん で、うん、でそれやってればアーチレッタしかもこう取られてなくてそういう戦い得意ってんだったら、うん、アーチレッタ判定かな。あれ変わっちゃってる。変わっちゃったじゃないですか。どこで切り返してくれるかなと思って待ってたんですけど、なんか石渡君の、ね、話聞いてたら、ね、はい、アーチレッタ行くかなってなっちゃうんですけど、はい、やっぱクレベルはあの日本在住なんで、はい、まあちょっと、まあ、応援しようかな。そろそろ1本来るだろう。あ、なるほど。クレベルのサブミッション本当にタイトですよ ね、 ね、ワンチャンなんかそういう4つとかでも上取るんじゃないかっていう。そう、僕ねちょっとアメリカントップチームで今練習してるじゃないですか。斉藤選手との試合前からそうなんですけど、金原選手と試合する前に、まあ、国内調整ってことでああいう結果になってしまったということで、うん、また海外に行こうというふうに考えたらしいんですよね。ATT、
ブラジル行けよってまあなんかね、まあでもね ATT と言いますと全ての要素を学べるじゃないですか。うん、だからその戦い方っていうところも何か変わってくるのかな。クレベル選手が上取りに来たらめちゃくちゃ怖いですよ。確かにめちゃくちゃ怖いですよ。 ATT のコーチなんかそういう風に思って、うん、そうそれをしても可能性ありますよね。君が上取ったらもう鬼に金棒だよなんてね、うん、言われる感じもある。でもアーチュレッタはオールアメリカンかなんかですよね。へえ。最近 MMA の世界でもNCAA フリップで隠れながら飲むでやめてもらって。堂々と飲んでいいですか。一応ね堂々と飲んでいいですか。どっちかにしても禁酒してる人が見てる時にねあんま煽れないんで、ね、ちょっとクリーンなイメージで。いやいやもうそうですもうそうです、はい、めちゃくちゃ脱線する、ね、ちょっと脱線しちゃったんですけどでもまあ実際にNCAA っていう、はい、そこ一チームですよね、はい、NCAA のディビジョン1で活躍してたっていう、はい、こういう選手たちって今 MMA の世界でものすごくこうポテンシャルが高くて活躍してるっていう、はい、もうなんか生き物が違いますよ。この人たちはアーチェレット選手もそうですよね。そうです、うん、まあそこら辺を考えるとまたより分かんなくなってくるんですよね予想が、はい、じゃあもうしょうがないクレベル1本、うん譲らない最終的に譲らない。いやこれ応援の意味を込めて、ねはいはいはい、あでも日本在住だから応援してたけど ATT 行ってるから、うん、じゃあアーチュレッタかな、ね、なんで ATT 行ってたらそっちなんですか。いやいやちょっと ATT 気に食わないってことですか。いやいやいやなんで何かアメリカとかで修行しないと勝てないとかだったらちょっと、はい、日本とかで調整して勝てるのがもうベストじゃないですか、ね、だから ATT とかでいいものをこっち持ってきて日本でもっとこう強い選手とかに出ればいいかなっていう、はい、すいません全然まとまらなかったけどということで、結果、まあ、もう変えませんねこれ。そうっすね、うん、クレベル応援します石渡さんももう課題と、はい、いうことですね。はい、ということで、こちらがお二方の、予想ということになりました、はいはい、どういった結果になったでしょうか。うまく割れましたね。はい、ありがとうございました。さあ続いてメインイベントは堀口恭司選手とそしてセルジオ・ペティス選手の一戦、これ再戦になりますね。2021年12月3日ベラトール272で堀口選手敗れてしまいました。ノックアウト負けを喫しています。3年半の時を経て今回リベンジマッチの機会を得た堀口選手なんですけれども、今回堀口選手をよく知る先輩として知っている、そしてまた対戦相手として知っているお二方に勝敗予想していただきたいと思います。それではまずこの勝敗予想の前にですねポイントを伺っていきたいんですけれども、まず先輩、はい、ポッコーテさん、嫌われてる先輩なんか話題になってますね最近、うん、僕 YouTube とかやってたらいきなり最近なんか堀口に謝れとかすごい言われるようになって、うん、で僕エゴサしないのがルールなんで、はい、で、ね、で会員さんに事情通の人がこう格闘マニアの人がいるんで、どうなってるのって聞いたら堀口選手が本出してそこへ昔ボクサーにちょっと嫌がらせされたとか書いてあったんですよね。で YouTube でもなんかその時いたんですよね、はい、ボクサー試合の話も今ちょっと、ね、ちょっと違うんですよ、はい、そうそう、それはいろいろあるな、ね、それでなんか、はい、あいつやることって言ったら練習と釣りぐらいしかないですよ、うん、あと寝るか、はい、ね、はい、エピソードなんか何もないんですよ、ね、それを編集者が無理やりなんかあるだろ、なんかあるだろ、あ、僕いじめられたんでしょつってあ、そういえばそのエピソードあったみたいなノリのエピソードなんです、はい、軽いね全然召喚になってないと思います逆効果、逆効果、はい、全然もう仰いじゃってると思います、だから、はい、だから編集者が悪いってことで、ね、本当もう次の日忘れるようなエピソードをもう何年も経ってほしくり返すねっつって、せっかくね教授ってやってるのに乗っかろうとしてるのでね、昔のよしみで、はい、よろしくお願いします、はい、どうですかこの大丈夫大丈夫、だからやっぱね、うん、セルジオ・ペティスとかすごいじゃないですか、ずっと見て最初の 2ラウンドぐらいまではもうずっと待ちなんですよ。だけどプレッシャーかけるっていう、で、まあ、ある程度殴られてもしっかり見てるからあんま効かないっていうか、ね、知名度はもらわないっていうか、で絶対殴り返すんで、はい、
京次だからああやってずっと4ラウンド同じようにこう攻めれたけど、うん、他の選手だったらもうああもう無理だって2ラウンドぐらいで根負けしちゃうと思うんですけど、そんぐらいずっとプレッシャーかけながらこうカウンター狙ってるっていうか、だからすごいやりにくいと思う。ただ京次の前回の試合でカーフがめちゃくちゃ入ってたんで、はい、だからそこ突破口にしてどうにかしてもらいたい、はい、前回の試合でカーフが入ってたということをこう対策していきませんかね、はい、前足捨ててもいいぐらいのノリで圧はかけてくる。なるほどなるほど、はい、あそういったことなんですね。石渡さん、勝敗予想の前にポイント、はい、まあ、僕さんすごく、まあ、見立ては似てて、はい、で真似しないでください、まあ、すいません前回の試合を見ると、まあ、途中まで堀口選手が圧倒してたよね、はい、で、まあ、もう一回やれば、ね、あのワンミスなきゃ勝てるでしょって、まあ、僕も思ってたんです、はい、でもう一回改めて映像を見直したら、これ起こすべくして起こしやがったなと思ったわけですよ、はいはいはい、まあ、序盤からそのプレッシャーをかけ続けて、はい、まあ、僕さんも先ほどおっしゃったようにカーフとかタックルは僕捨てたと思うんですよ、うん、とにかく徹底的に顔面をガードして、はいはい、クローズになったらあのなるべく距離を潰して本当にパウンドを徹底的に潰してるんですよ、うん、で逃げるときはバック向いて立って逃げて、はい、でそれをやり続けてあの結果が起きてるんで、うん、はい、でハイキックもバックブローもずっと狙ってたんですよ、うん、でまあ、それがああやってこう4ラウンド目に出ただけで、はいはい、まあ、怒るべくして起きたのかなって、なるほど、後から見て思ったんですけど、うん、だから今回は勝つだろうというふうにあんまり安易に捉えられないなって思いました。なるほど。セルジオ・ペティス選手と石渡さん練習されたことがあるという、はい、ね、練習もしてました、うん、まあ、すごい印象的だったことが2つあって、はい、1つはあの1つのポジションを徹底的に練習するんです。うん、例えばバック取られたところからスタートみたいな、はい、と、まあ、コーチがこうしろああしろっていう指示をしながら、もう本当それに丁寧に本当1時間とか2時間とかそこ練習するんです、うん、僕もそれにあの付き合ってたんですけど、はい、もう一つはあの一回ちょっと俺を殴ってみろみたいな感じで言われて、はい、グローブして、俺ディフェンス練習したいからみたいな感じで、マジで全然当たんないんですよ。イメージ的にはあのサッカー選手がこう左右に振ってドリブル抜いていくみたいなイメージで、左右に振られちゃって全然当たらないんですよ。でそれをこう堀口選手のスタイルと当てはめた時に、堀口選手キラーだなって思うんですよね。こう自分から行くわけじゃなくて、こう待って左右展開してしっかりガード固めて頭蹴るの狙ってるって考えたらめちゃくちゃ怖くないですか、ね、なんかそういう話を聞くとね、はい、余計なんか堀口選手にとっては厳しい戦いになってくるのかなっていうね、うん、やっぱ簡単には考えられないですよ、うん、はい、感じがしますね、はい、あの最近の堀口選手っていうのはどうですか。まあ、でも MMA ファイターとしての完成度はどんどん高まって、うん、はい、鋭い踏み込みで、うん、パンチを当てるかタックルが来るか全く分からない、うん、激重のカーフキック、うん、抜群のタイミングのカーフキック、はい、そして最大の武器は僕パウンドだと思うんですけど、仕上がってますよね。もう、はい、まあ、トータルファイターとしての値札上がってますよね。そう、あの昔とはあの形が変わってるんですけど、はいはい、今が一番強いんじゃないですか。お、なるほど。この間ちょっとミット持たせてもらったんですけど、はい、え、堀口の、はい、おお、うん、本当に打った後絶対その前とどまってないんですよ。僕ちょっとこう意地悪して返してやろうかなと思ってるのが、はい、それこそもういないんですよ、うん、まあ、僕はすごいセルジーに横に出られて嫌だったけど、うん、堀口選手だったら今は負けないんじゃない、うんうんうん、と思います。はい、やっぱその同じ場所にいないんで、堀口、さっきの話じゃないけど、はいはいはい、だけどペティスはもうそういうね、ちょっともう肉を切って骨を断つみたいな、はいはい、ああいうスタイルで、もう3ラウンドやるつもりでこう来る相手に対して、ちょっと今回はね、カーフせっかく入るんだから、コツコツ当ててったら、もう絶対効くんで、セルジオ・ペティスとはいえ。ボクさんの話を聞くとね、はい、もう勝敗予想どっちかっていうのは何となくバッてくるんですけど、はい、ここでもう出しましょうかね。では勝敗予想お二方どうぞ。ボクさんがですね、堀口選手で2ラウンドカーフキックを効かせてテクニカルノックアウト、パウンドで仕留めるということですね、はい、そして一緒あたりさんが堀口選手が判定で勝つという答えですね、はい、
うん、まあ、ボクサーは先ほどから、ね、説明されてたように、はい、カーフキックっていうのが一つのポイントになってくると、入るんでね、うん、痛くなかったら何かしらトリックありますよ、あれ、うん、神経取ってたりそっちですか、もう最初から立てないじゃないですか最初から聞いちゃってる状態アメリカ人だから医療的な何かしら施しをして、何ですかその偏見はじゃないとやっぱあんだけ入ってて、ね、なんか技術的なものあるんですかね、まあ、よく見えててその見えてない時にバーンと蹴られてるわけじゃないっていうのはでかいと思いますけど、ね、意識してる部分っていうのが違うと、もしくはあとはこう少し流してるか、うん、そうですね、蹴られた瞬間にそっちの方向に、ね、動かしてる可能性ありますよね、うん、やっぱりパウンドではあるから硬い、そうですね、うん、あのもう効かして、うん、もう変なタックルとか、はい、もうよれたところこれで行ってほしいです、うん、なるほど、はい、一生当たりさんはパウンドではなく判定だと、セルジオも対策立ててくるんで、仕留め切るまではいかないのかな、うん、なるほど、だけどそのさっきみたいにこう罠にはめられる可能性があるので、うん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 、でも3ラウンドっていうのがまたミソっすね、そうなんですよ、それもあるし逆ボもそうだし、うん、あ確かに、リングっていうのもキー、はいはい、だからさっき僕が言った前回セルジオが取ったよねって思う作戦は、うん、そのまんまは通用しないんですよ、うんうんうん、それもまず一つ、まあ、変えてくると思うんですけど、堀口選手が勝つにはもうパワーもスピードも全然俺が上だよっつってウェイってやんないで、うん、あの臆病に丁寧に戦ったら絶対負けないと思います、削って、そうです、そうです、だから奥さんと言ってことは一緒で、うん、削って削って、たまにはね、そうです、たまにはその3ラウンド通してじっくり、そうです、うん、であの前回の4ラウンドの前のフィニッシュの時にこう立たせちゃったのとか、うん、はい、まあそこきっちり抑え込んで、うんうん、あのパウンドでコツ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 やって、うん、判定までいったらね、うん、そうです、もう堀口勝ちなんで、うんうん、なるほど、じゃあ今回そういった、まあ、手堅い戦い方をしていくんじゃないかな、まあ、勝ちが見たいじゃないですかみんな、うん、日本のファンも、まあ、そうですね、もちろんバーンって KO が見れればベストだけど、うん、はい、今回この番組の趣旨としてはですね、うん、お二方にね、あの頂上橋の戦いをしていただくと、はい、思っていたんですけれども、はい、なんと意見が一致してしまった、もう戦いっていう感じではなくなってしまいました、ね、戦いますか、戦いますか、まあでもそのビール飲んでるのはどうかなんでやねん論点が格闘技じゃないって家族のためにもう飲んでやってますよ、はい、まあこれ聞いたら結構ね、堀口選手、いや勝ち筋はもういくらでもありますよね、うんうんうん、手堅くいけば、堀口選手に対してなんかパンチ当てようと思ったらもうおとりを作るしかないんですよね、わざと見せて来た時に、来た時にどっちかに、はい、いや僕実際試合の時はもう見えないから、うん、バーンって来たら返そうと思ってそのスイッチ入れてるかもしれないですよねそれを別にさらに横展開して目ももっといいし、ガードワークもいいんですよ、だから怖いですよね、逆にそのここを気をつけなきゃいけないっていう部分があります、セルジオペティ選手と、いやめちゃくちゃいっぱいあります、うん、これなこういう展開になったら危ないんじゃないかっていう、とにかく堀口選手の内割り、うん、動いたところをこう狙って打ってるんですよ、はいはいはい、でも僕はセルジオはいつも頭を蹴ろうとしてると思う、うん、常にあのベースで頭蹴ろうとしてるんですめちゃくちゃ怖くないですか、確かに、ね、で坂本もあるってことですよね、今回は、そうそうですね、そうだもしかしてそれセルジオにとってポジティブに働くかもしれないですよね、うわ蹴り終わりとかでサスポになるとあのバックブロー振ってくるんですよ、はいはいはい、あれ早いんですよね本当に、そこまでの流れもすごいし、だからハイキック基準っていうのがすごいなっていう、それを当てるための距離感ってことなんで、例えば前の手を当てる距離感と後ろの手を当てようとする距離感で違うんで、やっぱ後ろの手を当てようとしてくるやつの方が怖いんでね、でそれが後ろ足だったら一発アウトじゃないですか、なんででかいと思う、手で組み手作ってるところに足振ってくるし、ディフェンスでガードしてるところに足振ってくるし、はい、怖いですよね、
まあ、これでちょっとねあのセルジオ・ペティス選手が怖いっていうシーンもね皆さん分かったと思う。もうどういうシーンが、ね、出てくるのか皆さんこれを予習した上であのぜひ本番当日見ていただきたいと思います。楽しみですねカメラ目線で楽しみですね楽しみですね。他にもですね、注目カード森田さんのライジン47なんですけれどもお二方からですね気になるカードを教えていただきたいと思っておりまして、フェザー級の武田浩二選手、はい、まあ、前回フェザー級で素晴らしいパフォーマンスを見せた武田選手と、はい、ラジャブアリシャイシェイドライフシェイドライフ、はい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 、この選手やばいらしいじゃないですか。キルギスの選手で10戦全勝ですよね、この選手が契約したっていうねあの X が流れてきて、このライジンフェザー級終了ってこのシェイドライフ選手の写真とともに告げられるっていう、ね、話題になってましたよね。まあ、だから普通避けたがるところをね武田選手男ですね、ライト級のね、はい、外国人たちをしのぎ削ってたのがここで。そうですよ、はい、武田選手の試合でなんか MMA の本当の楽しみ方が浸透するって僕は感じてますね、うん、おこれ武田選手からしたら嬉しいですね。いや本当にあの試合、ああいう試合はやっぱ総合格闘技ってこういうポイントゲームもあるんだよとか、はい、そういうなんかあの楽しさをすごい分からせてくれるファイターなんで、うん、はい、まあ、頑張ってほしいですよ。そうですね、武田選手は本当に海外の強豪と戦うことによって生きてる実感がバカ野郎言ってました生きてる実感、ね、もうめんどくさい性格になっちゃいましたねそれじゃなきゃ生きてる実感得れないって他のカードも含めて注目は僕はやっぱジョニーケースブラックパンサーベイノア、あなるほど、ベイノア選手この間やったばっかなのにまた決まって、はい、もう稼いでるなと今回対戦相手がジョニーケース選手ということなんですけど、うん、どう予想されますか。あのもちろんね、うん、あのベイノア選手応援してますけどね、はい、打撃の鋭さちょっと見せて KO とかしてもらいたいですけどね、変にあのMMA を覚えたからってそういうのやろうとしないで、やっぱ自分の武器を生かして、打撃はもともと紐になるものを持ってるじゃないですか。 でもやっぱり MMA を1年間学んできたってことで、うん、何か本人の中でどういう心理が働いたんでしょうかね。なんかいろんな技術を覚えてくる過程でこう、はいはい、僕もあったんですけど、はい、勘違いしたんですよ。なんかこう技術を出せば強くなる、うん、こう戦いだっていう本質をちょっとこう外れる時がある。おいいこと言うね。いや本当そうなんです、ね、うん、そうっすよね。練習したこと出そうとしたんですよ、うん、はいはい、その前にこう戦いなんですよね。その技術別に出すことは目的じゃなくて、うん、そうなんですよね、はい、そうなんですよね。原点回帰でね、うん、もう本当蹴りとパンチしか知らなかった頃のようなね、うん、戦いしてほしいですよね。まあ、ただジョニー・ケース選手もね本当にあのライト級グランプリでもねあの上位に食い込んできた選手でありますので、うん、果たしてベイノア選手どういった戦いになるんでしょうか、あるいはジョニー・ケース選手が動かすのかってね、うん、そこら辺も注目していただきたいと思います。ヨギボープレゼンツライジン47メインとセミファイナル、それからですね、注目の試合についてお二方に話していただきました。この勝敗予想を皆さんね参考にして、当日楽しんでいただければと思います。ライジン47は Unext で全社ライブ配信いたしますので、ぜひお見逃しのないようによろしくお願いいたします。それからですね Unext でペーパービューをご覧になっていただきますと、裏トークチャンネルが見られるという特典がありますね。そしてもう一つライジンコンフェッションズ特別版も見ることができるということ、さらにまた別の特典もあるそうなんですね。そちらに関しましては後日発表とのことですので皆さんご期待ください。今日は木工亭さん石渡慎太郎さん、はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。ではこれからもユネクストで格闘技をお楽しみください。ありがとうございました。ユネクスト最高